いいですね。キャンプでできなかった焚き火を今うちで余った炭を使って焚き火をしてます。そしたらね、飲みたくなっちゃったんで作ってきました。ロイヤルいただきます。うまい。早くキャンプ行って焚き火やりたい。